どっこいしょ。早く来るのが来たし。風が強いから寒いね。おはようございます。風が強すぎて。はい、今日一人です。風が強すぎてみんなお休みです。はい。公園管理の方です。いつも公園きれいにしてくれてます。本当感謝です。ありがとうございます。さて、あんまり目離してると飛行機落ちちゃう。もうティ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 。おはようございます。風が強くて辛いだけです。ちっとも楽しくないです。もう強すぎる。嫌です。なるべく落とさないように。今ジャイロ切ってますよ。ジャイロをオンにしても僕もともと弱いので、今ジャイロここでオンにしたんですけど、大して変わんないです。うん。ジャイロあると邪魔なんですもん。はい。飛ばしてみていただけるとなんかね、時々こうやって風がね止まるところがあって、でそうすると突風でブワーって流されたりとかして、なかなか楽しつらいですああ失敗しちゃった風強すぎますよ。おはようございます充電ああ、昨日すごかったですよね。